続いては全国学力テスト中学国語の結果から読解力について考えていきます。文部科学省は7月29日、今年4月に実施した全国学力・学習状況調査の結果を発表し、中学校の国語は平均正答率が前年度から 11.7 ポイント下がった 58.4% でした。それではここからは国立情報学研究所の新井紀子教授をスタジオにお招きし、これからの社会ではどんな読解力が必要になってくるのかお話を伺っていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では改めて2024年度全国学力学習状況調査の結果について、文科省や国立教育政策研究所は自分の考えなどを記述することはできているが、必要な情報を取り出すことや表現の効果を考え説明することに課題が見られたとしています。また文科省は問題の難易度は毎年変わるため過去の結果と単純比較はできないとしていますが、新井先生、今回の結果まずどうご覧になっていますか？そうですね、おっしゃる通りで、過去からその去年から11ポイント下がったということで大騒ぎすることではなく、文部科学省も、来年共通テストの、変更っていうのを見据えて、特に大問1で今までにない、傾向の問題を出してきたなと。でそれが、情報をしっかり読み解くっていうタイプの問題だったんですね、はい、でそれの正答率が今まで の過去の問題に比べて、低かったなっていうのは、感じましたね。情報をしっかり読み解くタイプの問題というのはざっくりでいいのはどういったものだったでしょう？はい、一番最初にフィルターバブルという言葉に関しての短い解説が書いてあります、はい、それに関して子ども3人がこのフィルターバブル現象ってあるよねっていうような話で、本を読むときにどんな風に、本を選んでる、その時にフィルターバブル感じてるっていうような話し合いを3人がします。それを受けて子どもが自分がそれに関していくつかの条件を満たしながら自分の考えを書くなんですけど、自分の考えを書くはできてるんですけど、はい、その条件3つを満たすっていうのができてなかったっていう子がすごく多かったいう感じがしますね。いわゆる私たちが受けてきた読解問題とはちょっと異なるタイプのような感じがしますね、そうですね、筆者の気持ちを答えよう的なやつではなさそうなそうですね、はい、そして新井さんは読解力を診断するリーディングスキルテストを開発されていますが、はい、現代社会に不可欠な能力とはどんな国語力なのでしょうか？そうですね、これから今必要なものっていうのはもうテクノロジーがどんどん新しくやってきますよね、AI もそうですし、DXもそう、急にテレワークが始まったとか、うんうん、そういうことがあります。でそういう中で学校で習ってきた知識だけを暗記してやり遂げられるような社会ではなくなっています、はい、ですからどんどん新しく勉強しなきゃいけない、リスキリングをしなきゃいけない、うんうん、しかもその学校に通ってリスキリングをするっていうよりは知識や情報が書かれているものを自分で読み解いていくらでも学べるっていうような、うんうんうん、そういう力が必要になってくると思うんですね。でも思い出してみるとコロナ禍で急に会社がテレワークになった時に、例えば Zoom っていうのをインストールしてこういう画面を出してこうしましょうっていうことを言われても、その指示書が読めなくて画面が真っ暗になっちゃいましたみたいに電話に頼らないと無理っていう方が結構いらっしゃったような気がするんですよね、はい、そういうようなだから行間を読むっていうんじゃなくて、まず行中を読みましょうとか、空気を読むんじゃなくて文章を読みましょうっていうようなそういうことかなっていうふうに思っています。だからこちらにも出てますけれども、必要に迫られればテキストあれさえあればいくらでも自力で学び続けられるっていう自信のようなものをつけて、子どもたちには学校から卒業してほしいなっていうふうに思うんですね。もう大人もそうですよね。いやそうなんですよ。これ僕この間まで8年ぐらい全員がリモートワークの会社やってましたけど、リモートワークになると情報の伝達はミーティング以外はほとんどテキスト、チャットを使ってやりますというふうになってくるので、正確に読めないと、まず指示を何されているかわからなかったり、何を聞かれているかわからないからやり取りが正確できないよねっていうのはあるし、実際マニュアルとか書いててもそれ読み解けないと結局マニュアル通りに業務できないっていうのがあったりするんで、やっぱりこう仕事してる中で
結構その書く能力と読む能力っていうのが今までの仕事に比べると一気に比重が変わってる気がして、今までは聞く話だったと思うんですよ、コミュニケーションって、はい、の中で書くもの、書くっていうのと読むっていうのってみんななんとなくできてると思ってるんですけど、ここができるかどうかで多分リモートワークがどれだけスムーズかどうかとかも変わるでしょうし、今でも周りの会社見ててもなんか完全全員フル出社で全部電話でやりますみたいな感じでほとんど多分存在しないじゃないですかまあやり取りはメールとかチャットもあるし、まあ、今だとなんか週2出社して週3リモートとか、まあ、そういう会社もすごい増えてますっていう感じでいくと、今現代でオフィスワークする上ではなんか読んで書けないとちょっともう仕事成立しないみたいな感じになってる気がしますよね。さすがミスターリモートワーク、はい、ですよね。もうずっとこれ僕もでも8年前からあの空気を読むな文字を読めってずっと入ってきた人に言い続けてるんで、はい、読解力めっちゃ大事だと。 いい振りですねいい振り、はい、ということで石倉さん、はいはい、新読解力が身についているかリーディングスキルテストの問題に挑戦していただきたいと思います。視聴者の皆さんも一緒にやってみてください。全2問あります。まずはこちら、以下の文を読みなさい。あ、僕声で出して読んだらいいですか。あ、じゃあ私が読み上げましょうか、はいはいはい、アミラーゼという酵素はグルコースがつながってできたでんぷんを分解するが、同じグルコースからできていても形が違うセルロースは分解できない、うん、この文脈において以下の文中の空欄に当てはまる最も適当なものを選択肢から一つ選びなさい。セルロースはほにゃららと形が違う。なるほど。でも答えていいですか。はい。1、澱粉と形が違う、うん、正解はピンポンピンポン。素晴らしい。おすごい、正答率 16.3% だよ、ね、これすっごく難しい問題。これ難しいですよね。なんですよ、はい、これいろいろな番組に取り上げていただいたんですけど、古舘伊知郎さんがお間違いになった、あ、そう大変有名になってしまったんですけれども、これ結構難しくて、でこれはですねリーディングスキルテストの中でも特別に難しい問題なんですけれども、うんうん、これ読み方がありまして、アミラーゼという酵素はっていうのがもう上にありますよね、うん、はい、それはグルコースがつながってできたでんぷんを分解するけれども、うん、同じグルコースがつながってできていても形が違うセルロースは分解できないっていうように読むんですね、うんうんうん、でシンプルに読めばいいんですけれど、うん、この読み方って実は国語でも理科でも教わってないんですよ。理科だとこれって穴埋め問題についなっちゃうんですよね。なのでその文の構造をしっかり読んで書かれていることを、これが悪文かどうかっていうことは、まあ、棚に置いといて、こういう問題がこうテキストに出てきたときにその構造に従ってしっかり読んでいけるかっていうことが問われます、うん、これはアミラーゼに引っかかってしまう方が多いですか。あ、そうですね、やっぱりでんぷんっていうのが日本語風なのでグルコースかセルロースかなっていうふうについ思っちゃうんですよね。アミラーゼがでんぷんとセルロースにかかってるってことが理解できないってことですか。うんうん、そうなんですよね。ちなみに私もスタッフさんも引っかかりました、アミラーゼにということです。名前が似てるって本当に。あ、そうなんですね、はい、では続いていきましょうか。2問目です。以下の文を読みなさい。誰もが誰かを妬んでいる。上記の文が表す内容と以下の文が表す内容は同じか、うん、同じである、異なるのうちから答えなさい。誰もが誰かから妬まれている。はい、石倉さんどうぞ。2、正解は異なるです。ピンポンピンポンピンポン。やったー。これもねすごい正答率が低くて、はい、でなんとなく正答してる人でも説明ができない問題なんですね、うん、でこれは、実は国語とかそういう妬むっていいことなのかなみたいなそういう話では全然なくて、これ数学とかエンジニアに必要な能力なんですよ、うんうんうん、で例えば ABCDE っていうもの家の人のグループで考えます。で A さんと B さんと E さんはお金持ちの C さんを妬んでます。 C さんはイケメンの D さんを妬んでいてD さんは優しい E さんを妬んでますみたいな話なんですけれども、それはどうでもよくって、誰もが誰かを妬んでいる状況なんですけど、実は A さんと B さんは誰かもがもう妬まれていないので、うんうん、この2つは違う、うん、っていうふうにきちんと説明できる力が、うん、実はこれからリスキリングで AI とか、うん、テクノロジー系をやるのにこれ必須の能力なんですね、うん、なるほど。いや、ということでさすが石倉さん、ミスターリモートワーク素晴らしい。やった。
晴らしかったです。このしかも短時間で素晴らしいですね。本当にどうでしょう、やってみて。プレッシャーがかかる中で、はい、の正解されるのすごく難しいでしょ。いや、これここまで言っててできなかったらどうしようって大丈夫です、鍛えればいいですから、はい、よかった。そして新読解力をつけるためにはどうすればいいのでしょうか。そうですね、これこういう文章って今までは漢字が読めれば、うん、あるいは教えれば、うん、分かるっていうふうに皆さん誤解をしていたんですね。でリーディングスキルテストをやってみて、中学生の3分の2くらいは中学校の教科書を自力で読めるような状態には達せずに卒業しているっていうことが初めて分かりました。ですのでこういう、国語の題材よりもむしろ理科や社会などの教科書の音読や1分間試写などを今お勧めしてるんですね。で実際これを1年間しっかり私がお伝えした通りにやった学校なんかは、今回小学校の国語で平均の正答率より10ポイントぐらい良かったっていうところがいくつもあります。じゃあ学生さんがまず新読解力を身につけるにはということですよね、うん、教科書そうですね、特に小中高校生ですね、うんうんうん、特にこうちょっと気になったのが、うん、音読ですとか試写みたいなものってこう読解力を上げることにつながるのでしょうか。そうですよね、なんか今ギガスクール構想で一人一台 PC とか言ってる中で音読と試写ですかって思われるかもしれないんですけど、確定すると大きな大体の学校では上位層と中下位層っていうのがこう二コブラクダに分かれる傾向があるんですね。で中下位層っていうのは、まあ、認知科学的に言うとあまりにも認知負荷がかかっているとか、パソコンで言うとって言って重くなってる、処理ができずに重くなってる状態なんですね。でそういう子に突然難しい読解力とか条件を満たしたなんとかとかって言ってもなかなか難しいんですよ。なのでその認知負荷を下げていくためにはまず理科とか社会の教科書を33ページと見開き33ページ34ページ開いてくださいって言って開かせるっていうのが30秒でできない子がクラスの半分ぐらい以上いるんですよ。それでじゃあここの文章、例えばこのアミラーゼの文章ってこの見開き2ページのどこに書いてありますかってパッとさせる子っていうのもやっぱり半分ぐらいしかいないんですね。でそういうような学習語彙がたくさん並んでいる中で情報をまず取りに行くっていうことと、そこを集中して読む。でこの社会科なんかで言うと首相っていう言葉を首相とか読んでる子って結構いるんですよ、うんうんうん、日常言語ではないので、うん、最近ニュースも見ないので子どもたち、うんうん、でそういう中で先生が一生懸命説明してる時、首相が首相の権限はとかって言ってる時に、うんうん、首相と首相がこうマッチしてないっていうことがあるので、うんうんうん、社会科とか理科とか特に難しい箇所は音読をして先生が説明する言葉と教科書のこの言葉がまあ対応してるんだっていうことを理解させるとか、それを次には試写をして自分で書くことに抵抗がなくなるようにするんだとか、それのチェックを隣の子としてそのチェックができるその集中力とか注意力っていうのをつけていく、そういうのを10分間やるだけでだいぶ違うんですよね。読解力を伸ばすために学校で大事なことはこういったことだと思います、うん、ご家庭でできることありますか。そうですね、まず小学校の3年生の時に辞書の使った国語の時間が始まるんですけど、うんうん、それまでにしっかり語彙を上げておくことが重要なんですね、うんうん、国語辞典を引けるために必要な語彙で、そうすると大人一人と子供一人の対話だけだと語彙量が圧倒的に足りないんですよ、これこれしなさいとかもうダメでしょうとかってそういう決まりきった語彙になってしまうので、うん、むしろ大人同士の会話をたくさん聞かせるとか、うん、一緒に本当はドラマを見て感想を言い合うとか、でそういうことをすることで、まあ、語彙が増えるといいなと思ってますけど、うん、語彙力大事ですね。そうなんか僕子供生まれてからずっとリモートワークなんで、子供が仕事をしている会議の話をずっと聞いてるんですよ。あ、それはいいですね。なんでなんかわかんないですけど、うん、たまにとてつもなくなんか仕事で使った言葉をこれ何とか聞いてくるんですけどなんかそういうのも今お話聞いてるといいんだなっていう。
ちなみにこう日常生活の会話の中で相手の話を理解するみたいなコミュニケーションと、うん、ここまでお話を伺った心読解力というのは異なるスキルですか？そうなんですよ。だから日常言語っていうものと、それ生活言語っていうんですけど、うん、それと学習するための言語、うんうん、あの専門用語といいますけど、その定義があるような学習言語っていうのはちょっと別物なんですね、うん、その学習言語っていうのが急に増えてくるのが小学校 3,4 年生からなんです、うん、そこから成績が落ちる子っていうの結構いるんですよ、あと5年6年生とかで、そういうところでつまずかないためにもまず生活言語の語彙力を上げていって、でそれで学校で習う学習言語がスッと入ってくるようにする、さっきのアミロアーゼみたいなのを読んだ時に、うん、あーってならないようにするっていうことがとっても重要かなと思います。わかりました。そして大人の話になりますけれども、ね、まあ、時代の変化も早いですし、うん、AI と共存していく社会において読解力どういった場面で大切になってきますか？あ、そうですね、もう本当にコンプライアンスの時代になると、うん、アフターファイブであの仲良くすることで営業とかっていうことではなくなってしまいますので、うん、でそれであのもう20年前例えば2004年のことを考えると、私たちっていうのは大体はプロが編集した文章だけを読んでたんですよ、区割り、うんうん、で今は多分9割が編集されてない一般の人が書く文章を読んでると思うんですね、うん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 、SNS などですね、うん、仕事の上でもそうですよね、うん、メールが届くっていうのも別に編集してないものが届くわけですから、うん、それであのすごくよく練られた文章が書かれてるわけではないので、そういうのをしっかり読んで、まあ、誤解をしないとか、うん、疑問点があったらあの問い返すことができるとか、うんうん、そういう能力が本当に重要だと思いますね、うんうん、そうですね。では大人になってからでも間に合いますでしょうか？はい、大丈夫ですよ。今日からこれをぜひやっていただきたいなと思ってるんですけれども、はい、あのまずは1日1本ニュース記事を聞くだけじゃなくて読んでください。でこれでこの新聞のニュース記事っていうのの面白いところが、まず見出しっていうのがついてるでしょ、はい、うん、それでリード文がついてます。そこまででもいいから読んでほしいんです。でそうすると見出しっていうのは新聞はあの、制約があるので、あの結構あの、主語や述語が省略されてます、うん、それを補いながら読むっていうことがまず重要です、はい、うん、それが一番で、2番目、これね、記事の見出しっていうのがあるんですね。だから今日も例えば日経あの史上最大幅下落とかって、そういうふうにこう、うんうん、キーワードで出てきますよね。でその見出しを適切な助詞とか副詞をつけて、うん、そして補うことによって、うんうん、あのリード文とその齟齬のない文章を作るっていうようなことを毎日1個ずつあの訓練するんですよ、うん、うちの会社は全員がこれをやってまして、もう本当にあのみきめきと書く力が上がって、もう使用書とか書くときにも間違いが少なくなって、大変生産性が上がってます、うんうん、訓練することで伸びる。そうなんですよ、あの読解力っていう新読、特に新読解力は才能とか生まれつきではなくて伸ばせる力なので、あのぜひ伸ばしてあのこの AI 時代にあの、うん、生き抜いていただきたいなって思ってます。あの我々珍しくもこう2人とも大学院生じゃないですか。そうですね、もう結構多く論文だったりとかテキスト読まなきゃいけなくて、いやいや、それが本当に私はちょっと最近しんどいなといやでも最初しんどいですよ ね、 すよね。なんか大学までと比べて大学院って急にその読む力と書く力をすごい高い水準で求められるようになるなって、コミュニケーションビジネスだなと思うんですよね。ですけど、まあ、なんか僕大人のこのスキルが上がるっていうのは大事だなと思うんですけど、うん、一番の問題はあの本当に必要な人はやろうと思わないんじゃないかっていう、本当に必要な人にあの読解力ないぞって気づいてほしいなっていう、ね、本当にそうですね、はい、私もちょっとこれ頑張ってやっていきます。やっていきましょう。ありがとうございます。ここまでは国立情報学研究所の新井紀子先生にお話を伺いました。本当にありがとうございました。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございます。アベマヒルズキャスターの柴田彩です。これを機にチャンネル登録もお願いします。